こんにちは、モネです。今日の動画はイラストが描けない人でも簡単に手帳を華やかにしてくれる心強いアイテムの紹介です。文房具のみどりさんから出てるペインタブルスタンプ回転印なんですけど、以前ロフトの購入品動画でも2020年ベストバイ動画でも登場した私のお気に入りです。現在14のバリエーションのものが出てて、どれを買おうか迷ってる方もいるかと思います。そんな人に私のおすすめの柄を紹介します。どんな風に使っているのか、私の使い方も一緒に紹介しているので、よかったら最後まで見ていってください。動画を見てて気になったポイントや質問は、ぜひコメントで聞いてみてください。動画の感想もいつも嬉しいです。それでは今日も楽しい手帳時間いってみましょう。このペインタブルスタンプ回転印は2021年の3月24日に新しく4種類追加されて、現在全部で14種類のスタンプがあります。お値段は1650円。一つのスタンプにテーマごとの10から12種類の柄が搭載されていて、回転させることで好きな柄を選べることができます。10種類もね、柄があるのにこのコンパクトさは結構私いいなって思ってるポイントですね。で、それに加えて油性顔料系の黒インキなので、スタンプを押した後、水性ペンで重ねて色を塗ることができます。その日の気分で柄の色が変えられるのはシールだったりとかマステにはない楽しみ方ですよね。それに色を合わせたいページでも大活躍してくれます。なんか単色ページとか作るのすごく楽しそう。まずは14種類のスタンプを一挙紹介していきます。ちなみに私はこの14種類のスタンプをそれぞれ記録系、飾り系、メッセージ系、日付系の4つのカテゴリーに分けてみました。まずは記録系の4種。日々の記録柄。で、リスト柄。で、新しい日常柄とモチーフ吹き出し柄。で、お次は飾り系4種。動物吹き出し柄。猫柄。モチーフ柄。植物柄。そしてメッセージ系が4種で、ビジネス柄とメッセージ柄とメッセージ英語柄とギフト柄。そして日付系に2種。12ヶ月柄で、曜日と天気柄。ちなみに新しい日常柄は新しく追加されたスタンプの一つで、コロナによってね、増えた在宅だったりとかテイクアウト、あと検温とか、新しい生活に寄り添ったものになってます。今回紹介しているペインタブルスタンプ回転印を作っているデザインフィルさんの製品を作る時のテーマみたいなものが、デザインを通じて生活を楽しくするなんですけど、なんかその思いから生まれてるのがすごく伝わりますよね。コロナになってから暮らしも仕事もいろいろ変わって、普段してたことが当たり前のようにできないって思いのほかストレスで、突然ね、漫画の話になるんですけど、四つ葉とっていう漫画でいつも帯にキャッチコピーが入るんですけど、2月27日に発売された15巻のキャッチコピーが普通という奇跡っていう風なものになってて、なんか今の時代を投影してるなって思って、見た瞬間にちょっとグッとくるものがありましたね。なんて言うんでしょうね。変わっちゃった生活に少しでも楽しみだったりとか遊び心が添えられるこの新しい日常柄は、なんか発売された時すごく嬉しくなりました。さあ、一挙ね、柄を紹介してみたんですが、これだけいっぱい種類があるとどれにしようか悩みますよね。ということで、初めてペインタブルスタンプ回転印を手にするときにおすすめのものを紹介します。今回私がおすすめするのは飾り系のペインタブルスタンプ回転印です。私が初めて買ったペインタブルスタンプ回転印も飾り系の動物吹き出し柄なんですけど、他にも飾り系は猫柄、モチーフ柄、植物柄があります。もうね、飾り系の何がいいってね、全部の柄が使いやすい。装飾にね、特化している種類なので偏りがなく使えます。もちろんね、柄の好みみたいなのはあるでしょうから、よく使う柄はあっても使わない柄がないっていう感じです。ハンコって何個かセットになってるものあるじゃないですか。
そうすると使わないものもあったりして、それが無償にもったいないって思っちゃうことがあるんですよね。私が貧乏症なのかな。せっかく10柄をするなら全部使い倒したいって思っちゃうんですよ。なんかね、この貧乏症私だけだったらごめんなさい。その点、ペインタブルスタンプ回転印の装飾系なら、どの柄も本当に使い勝手がいいので、最初に持つのにおすすめです。今回この動画を作るにあたって、みどりさんからアイテムと提供をしていただいたんですが、個人的に使い勝手が良くて好きだったので、装飾系の柄のものをお願いしちゃいました。ありがとうございます。それではそんな装飾系の活用方法を紹介します。まずはタイトル。動物吹き出し柄や猫柄は吹き出しを利用して目立たせることができます。吹き出しでしっかり囲まれているものは5文字ぐらいしか書けないんですけど、カレンダーページで友達の誕生日だったりとか、家賃の支払い日とか、時間のメモをしておく必要のない単語で表せる予定を書き込んでます。そしてモチーフ柄と植物柄はフレームのようにして囲んであげたり、四隅に使ってあげることでタイトルとして強調することができます。お次はライン。ラインにはモチーフ柄と植物柄がぴったりです。文章と文章の区切りに使ってあげると、ここから内容が違うんだなって一目瞭然だし、線だけの時より華やかになります。植物柄は一種類の柄だけじゃなくて、葉っぱと花を組み合わせて使うのもこれまたね、可愛いです。で、他には今まで整理期間の目印を MT の細マステで記録してたんですが、このスタンプでも代用できるかななんて思ってます。で、コーナー飾りにおすすめなのがモチーフ柄。カレンダーにね、使うのが可愛くて、モチーフ柄にそれぞれ意味を持たせてあげると、さらに使い勝手が良くなります。例えば音符はピアノのレッスンとか、ハートはデートとか、鉛筆は勉強とか、フラッグは遊び日とか、予定を書くのが楽しくなりますよね。はみ出すのが嫌いな人はマスキングテープを貼ったり、コピー用紙で型を作っておくことで、きっちり枠内だけの飾りもできちゃいます。よかったら試してみてください。他にもこのスタンプはちょっとした手帳の装飾にも使えます。私はね、出かけるときカレーの伝言をポストイットでするときもあって、そんな時にこのスタンプは活躍してくれました。最近はテレワークの方も多いかと思いますが、会社員の時にこのアイテムがあったら、会社でもこのスタンプは私めっちゃ使ってましたね、絶対。先輩や後輩、同僚へのメモにこのスタンプが押してあるだけで、ただの伝言なんだけど、コミュニケーションがちょっと楽しくなりますよね。で、ここからはちょっと注意点も紹介しておこうと思います。まずはね、裏抜けについて。私が普段リフィルに使っているのは上質紙 90kg っていう結構厚めの紙なんですけど、厚い紙なので裏抜けの心配はありませんでした。なんですけど、勉強ノートの方で何気なく使ったら残念なんですけど裏抜けしちゃいました。コピー用紙やライフのリフィルのように普段薄い紙を使ってる人はポストイットだったりとか別紙に押して使うのが良さそうです。で、お次はスタンプを押す時の位置の調整がちょっと難しいっていう点です。一押しで完結する柄を使う時は比較的いいんですけど、ラインのように連続でハンコを押したい時、私は結構慣れるまでに苦戦しました。というのも幅目いっぱいに柄があるわけじゃないので、分かりやすい目印がないんですよね。で、横のラインは横の隙間のおかげでなんとなく見当はつくんですが、結構覗き込みながらギリギリまで見ながら確認して押してます。なのでラインがやっぱりまっすぐ押せない時もありますね。今まで使ってきたハンコが結構上に柄がプリントされてたりするものが多かったので、押したところにそのプリントされた柄を持っていけば直感的に押すことができたので、やっぱ慣れるまでに苦労しましたね。最後はバイブルサイズのカレンダーページで使いたい人は気をつけてほしいです。4月から私自身手帳が変わって英語からバイブルサイズになったんですよ。バイブルサイズのお引っ越しはこちらの動画をよかったら見てみてください。で、英語の時は気にすることなく使えたんですが、バイブルサイズでちょっとつまずきました。
バイブルサイズってやっぱりこう紙の幅が狭いので、カレンダーページのスペースもやっぱりね、必然的に狭くなるんですよね。当たり前っちゃ当たり前なんですが、私にとったら盲点でした。なので動物吹き出し柄の一部の柄は横に文字が書けるほどスペースが作れませんでした。場所や柄に合わせてコメントを上に重ねたり、少しね面倒なんですけど、吹き出し部分をマステで遮ってイラスト部分だけ使えるようにするなんていうことをしています。そうまでしてね、私はこのスタンプを使いたいんですよ。ほんとカレンダーページが一押しで華やかになってくれます。今日の動画はイラストが描けない人でも簡単に手帳を華やかにしてくれる心強いアイテム、ペインタブルスタンプ回転印の紹介でした。最初にね、プロモーションって文字が入っていたと思います。今回この動画を作るにあたってみどりさんからアイテムの提供をいただきました。今まで PR のお話はね、チャンネルと全然関係ないスピーカーだったりとか、加湿器とか、カバンとか、空気清浄機とか、時計とか、机とか、ありがたいことにね、本当いろいろいただいたんですが、本当にね、申し訳ないんですが、全然心躍らなかったんですよね。なのでね、ちょっとお断りしてきたんですが、みどりさんから連絡いただいた時、うわ、めっちゃ愛用してるっていう風になってテンション上がったので、今回アイテム提供をしていただきました。しかもアイテムを送っていただいた時、箱の中に心のこもった手紙が一緒に入ってたんですよ。なんだろうね、こう不特定多数に送るコピー用紙にパソコンで打った内文字じゃなくて、こう私宛てに書いてくれた手紙、なんかね、それを見たらすごいあったかい気持ちになりました。自分が普段からこう使ってるものって、使う人のことをこう一生懸命考え抜いて生まれたもので、それが何度もね試作を重ねて形になって今私の手元にあるんだなって感じて、せっかくこうやって発信活動をしてるなら、自分の好きな愛用してるアイテムのことはもちろんだけど、作ってる中の人たちの思いも一緒に届けることができたらいいなって思って今回動画にしてみました。初めてお受けした YouTube の案件がみどりさんでよかったです。普段使わないものをね、いきなり紹介してもそのものに対する愛は語れないし、見てる人にこうお得な情報を届けれるわけでもないし、っていうか見てる人つまらんやんってなるなって思って、これからもね PR をお受けする場合は自分の愛用してるものだったりとか、心が躍ったものだったりとか、本当にこれは押せるっていうものだけを紹介していこうと思います。そんなこんなで今日も最後までお付き合いありがとうございました。それではまた金曜日にお会いしましょう。モネでした。